はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルビッシュです。ハーツオブアイアン4、イタリア王国でのプレイ続きをやっていきましょう。まあ、前回ですね、最初プレイしていた状態でニッチもサッチもいかない状態になってしまったこともあり、タイムリープをしてですね、アルバニアの併合と、あとギリシャへの侵攻作戦ですね、を進めるというところをですね、お届けをしてきました。今回はその続きになります。引き続きギリシャの、征服戦争ですね、やっていきたいなというふうに思いますので、皆さんにお付き合いいただければ嬉しいなと思います。では早速続きをプレイしていきましょう。まずギリシャの戦線の状況なんですが、ギリシャの方にはですね、今全部で4つの師団を送り込んでます。まず、こちらギリシャ遠征1軍、これがですね、アルバニアからアテネ方面へと進行する軍団になってます。で、この対北アフリカ第1軍に関してはスペインの内戦に介入をさせた軍勢を北アフリカに戻す前に一度このギリシャ戦線に送り込んだというのがこの対北アフリカ第1軍ですが、この第1軍に関してはもう師団が1つしかないような状態になってますので、まああまり戦果は期待できないかなというところですね。で、続いてギリシャ遠征2軍、これがですねアテネに強襲揚陸させた軍勢になっています。今アテネを占領中の軍勢になっています。でギリシャ遠征3軍、これがですね、今アテネを占領したことによってギリシャの首都になっているテッサロニキに向けて進軍をしている第3軍、合計の4軍団でギリシャを攻めているという状況です。では早速続きをプレイしていきましょう。ちょっと話全然関係ないんですけど、ちょうど顔にほっぺたにちょこんってできたシミをですね取るためにちょっとシミ取りレーザー治療を人生初でやってきたんですよ。これがですね思ったより痛くて思ったより一瞬で終わるっていうね。で1万5000円ぐらいでしたね。もともとの状態が、そんなに大きなシミではなかったので、かつ薄いシミだったので、時間もねそんなにかからなかったみたいなんですけど、これが結構濃かったりするとさらにきついというか痛かったりするみたいですね。このシミが本当にレーザー治療で消えていってくれるのかどうかとかね、そういうのもちょっと全くゲーム実況と関係ないんですが、お届けできたらいいなと思いますので。で、直接地上支援のドクトリンが研究完了しているので、新たなステップへと進んでいきましょう。ここは戦闘機エースによる先導、敵機を5機以上撃墜したパイロットをエースとして表彰し、特待することでリスクを恐れない行動を奨励するとともにパイロットたちのエリート意識を養うことができますと。やっていきましょう。ギリシャ軍は殲滅をしていきましょう。で国家方針の陸軍優先ができたので、これも新たな方針として空軍改革をやっていきましょう。で軍需工場が新たに2つ使えるようになったので、足りてないところをやるとすると戦車かな。戦車1、歩兵装備1ぐらいでいきましょうか。
ちよね。アバンチャーテ。これでギリシャのほぼ大半を平らげたかな。テッサロニキが落ちるのは、まあ、時間の問題でしょうというところで、対北アフリカ第1軍は、まあ、1師団しかない状態ですが、戻しましょう。であとはこのイラクリオンに関しては、今後上陸作戦を展開していかなきゃいけないところになりそうですね。アテネには駐留させておきましょう、部隊を。あとはですね、このイクラニオンの上陸作戦を展開していきましょうか。テッサロニキにレジスタンスか。ってことはレジスタンスを殲滅するためにもし駐留させる部隊の編成を見直す必要がありそうですね。イラクリオン条約ができましたね。イタリアが要求するパターン、どうしようかな。区別国家にするか、すべての州を割譲させるか、まあ、ここはどっちがいいのかな。区別国に仕立て上げます。もう一個がすべての州の割譲、まあ、ここは全ての州の割譲を要求しましょう。ギリシャを我が物としましょう。でこれで、ギリシャの占領が完了しましたね。じゃあ一旦時間を止めて、戦力の見直しというか、その配置の見直しを少ししていきましょうか。
まずは、ここにいるギリシャ遠征軍なんですが、これはギリシャ駐留軍という形で名前を変えていきましょう。ギリシャもね、今となってはイタリア領にはなりましたけど。プロント、シニョール。アセント。プロント、シニョール。でギリシャ遠征2軍を ギリシャ遠征2軍はイタリア本土に返しましょう。で、次の作戦がフランス方面になると思うので、フランス方面へと移動させましょうか。でギリシャ遠征3軍はこの南の方を守備させましょう。これでいいかな。そうするとちょっともう一度整理しますね。まずはギリシャ駐留軍とギリシャ駐留北軍にしましょう。これを北側という意味で。で、あとは南、同じ北と南でギリシャの守備隊にしていきましょうか。1個がギリシャの北軍、主に北を守備してもらいましょう。で、これが遠征3軍でしたが、これを南軍にしましょう。結構な数の手段をやっぱ配置しておかないと防衛も危ないですからね。でギリシャ遠征の2軍は対フランス第1軍があるので対フランス第2軍にしましょう。この後フランスと戦争になるのは、まあ、避けられない状況になるんじゃないかなと思うので、ギリシャ遠征2軍はそのまま対フランス第2軍に再編成というか派遣場所をね変えていきましょうね。でだからですが、海戦の結果はいいとして、軍需工場が2つ増えたんだな。となるとトラックを少し増やしていきますか。トラックを少し増やし、まあ充足してるからいいか。であとは足りてないので言うとやっぱり歩兵の装備だな。歩兵の装備を増やし、海軍の駆逐艦を増やしていきましょうか。本当はね、できれば
その増やすものとしてはもっと大きな軍艦を作りたいんですけどね。で、石油がちょっと足りなくなってきてんだな。さて、じゃあこれで少し時間を進めていきましょう。ただ昔に比べたらだいぶそれでもその資源っていう意味ではマシになったんじゃないかな。対潜水船のドクトリンが完成したんで、海中封鎖か、まあ、海中封鎖じゃ入れときますか。潜水艦はね結構な数作ってますからね。ここでね鉄が20は大きいですよね。クロム、あとはアルミニウムも大きいしね。タングステン、鋼鉄も4あるし、いやーここは結構助かりましたね。本当にギリシャを早めに占領してよかった。で無線探知ができたんで、いよいよじゃあレーダーですね。ここには対艦攻撃機は配備していきましょう。こういう小島にはね対艦攻撃機配置しておけば海戦になった時にそれなりに活躍してくれるでしょう。で政府の刷新では、そうだな、航空戦理論家とか雇っときますか。さあこれでどうだ、だいぶ落ち着いてきたんじゃないかな。で中流南軍をアテネの方へと移動させれば完璧かな。で、まあちょっと動画にはお届けしてなかったんですけども、前回タイムリープする前に
軍港の警備をまともにやらなかったことによって連合軍の上陸を許してしまって、あっという間にローマが失陥してしまったという苦い経験があるので、まあ同じ鉄を踏まないためにも、国境の警備と、あとはその各々の港の警備は万全にしていきたいと思います。Pronto, signore. Formazione. Avanzate.Avanzate! Comandi! Ordini!で、対フランスはどこまで移動した？まだ移動中ですね。Signore, avanzate! Avanzate! Ordini? そうか、各々の部隊は、あっ、そうだな、どうしような、ギリシャ駐留南軍はアテネに集結させておいて、で各々を派遣していった方が混乱がなさそうですね。Signore. Pronto, signore. Formazione. ユーゴとの国境警備も万全だし、あとはやっぱりアテネ近辺の警備ですね。ここをちょっとしっかりやっていきましょう。コマンディ。アバッサーテ。あとはトスカーナ地方に航空機を配備していきましょう。かなりしっかり飛行機は配備してきているので、まあ、安心感はあるといえばありますよね。
ここでイタリアの新たな潜水艦隊を構成しておきましょう。3個潜水艦で第9潜水艦隊を結成して、ギリシャ近辺ですね、この辺りをきっちり警備させましょう。Sì, signore. Pronto. フランスとの戦争に備えて、まあ、つまり連合軍との戦争に備えてということになりますが、アフリカの、ね、防衛もきっちりできるように、アフリカ方面にちょっと師団の編成を割いていく必要がありそうですね。プロント、シニョレ。アバッサーテ。Pronto, signore. Avanzate. さあ次どこをその攻撃目標にするかっていうと、さっきからお話しているようにまず一つはフランスなんですが、フランスと海戦するとなると当然、まあ、イギリスとも戦闘になるわけで、それってあんまり嬉しい状況にはならないんで、Pronto all'azione. Avanzate. どうするかですね。まず北アフリカに関しては師団数が圧倒的に足りてないので、重点的に手段を出していった方がいいかなという感じですね。なのでまずは都会させましょう。砲兵の近代化ができた、まあ、砲兵に関しては正直言って配備してないのであまり意味はないと言えばないんですけどね。んでちょっと落ち着いてきたところで、レーダー系ですね、配備をきっちりしていきましょう。
正直言って全域にレーダーを配備していかないとお話にならないですからね。まあ、やっぱりイギリス、フランス、まあ、特に警戒しなきゃいけないのはイギリスなんで、戦力的には。で、都会が完了したら、コマンディ、晴れて北アフリカ第1軍に入れ直し、前線を張っていきましょう。で、例によって軍港の警備部隊も出していかなきゃいけないので、そのために徴兵を入れていきたいところですね。ちょっと訓練が十分ではないですか。39陸軍の兵部隊を北アフリカの方に、ま、軍港の警備部隊みたいな感じですね。40と41師団も配置していきましょう。で、索敵のドクトリンを空軍の方には指示を出しておきましょう。コマンディ。で、ロードス島にも1隊配置して。プロントアライオネ。こんなところでいいですかね。よし、これで警備は万全になったといえばなったかな。で、晴れてアフリカの方の、じゃあこの後は開発に着手していきましょうか。ね、
フランス国境付近には部隊展開したんで、この後はコマンディ、そうだな、北アフリカ第2軍を編成してイギリス方面の牽制に部隊を当てた方がいいですね。ちょっと次まとまった徴兵を行いましょう。ですので、今だと北アフリカ第2軍の編成を急いで行いつつ、やっぱり本土の防衛に当たる部隊ですね、こちらの増強も行っていくという感じになりそうですかね。であとはロードス島に、ちょっと艦隊を配置しておきたいかなというところですね。第11艦隊をロードス島に置いておきたいけど、ちょっとな、第11艦隊もったいないな、こんだけね潤沢な数になると。はい、というわけで時間も良くなってきましたので、一旦ここで終わりにしてですね、次回は重点的に行う内容としては、まずアフリカの開拓開発と北アフリカの第2軍を編成して、イギリスに備えると、イギリスとの国境の警備に当たらせるっていうことをやっていきたいだというふうに思っています。というわけで、今回は一旦ここで終わりにしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。